にちは、こんばんは。リンリンです。OK ですね。久しぶりにね、動画になりました。コメントでやっててずっとやってなかったんですけど、くしゃみチャレンジ13、13か。やっていきます。スタート。ということで、じゃあな。